でしたら、またバック長文、バリエーションをやっていきたいと思います。で、今回シートベルト作って、で倒れる方向ですね、倒れる方向なんですけど、倒れるのは、基本的にこのシートベルトを取った上の手ですね、チョークハンド、こっちの手の方に倒れてあげると、安全と、まあ、決まりやすいですね。結構こっちがベーシックだと思います。ここまで来たら相手の襟をまた、先ほどの動画で紹介したのと同様にめくってあげて、ここでかませていきます。しっかり人差し指と中指、まあ、もなんなら人差し指だけですね。これしっかり握ってあげましょう。したらここから、足を使って相手のお尻をこう少しずらしてあげますね。股関節をこうフックした足でひねって上の足で引っ張ってあげましょう。すると腰の下に空間ができるので、この空間から足を抜いてあげます。こう抜いてあげたら起き上がって、で、ここまで相手の頭の横まで膝を出していってあげましょう。こうしたら例えば、まあ、ボーアンダーローチョークだったら相手のパンツないし、まあ、足を直接こう持ってあげて、そのまま相手のこのここの肩ですね、この肩にこう足を組んであげます。したらあとはこの足を伸ばしながらですね、この足をこう向こうに伸ばしながら手首を返してあげると決まります。しっかり足をトラップしてあげましょう。まあ、パンツを直接握ってあげる形でもう一回いきます。そしたらシートベルト側に倒れていきます。倒れたら襟をめくってかませる、ここまで一緒ですね。そしたら足を浮かせてあげて、しっかり上の足で引っ張って腰を浮かせたら下の足を抜いて後ろに出してあげましょう。でここでもたもたしてると相手が向かいやってきちゃう、これさせないようにすぐに抜いたら肘を少し引きながら体勢立て直して、相手の肩を胸で押してあげるようなイメージです。起きて、で、相手の足を取りに行きます。取ったら逆側に寝てあげましょう。こっちですね、寝てあげて相手の肩の上で足を組んで、最後は手首をひねりながら足を向こうに伸ばしていきましょう。と決まります。